デメ裏に聞きたい。模型パドック YouTube チャンネルメンバーシップ開始しました。メンバーになるとオリジナルのバッジの表示や絵文字がコメントやチャットで使えるようになります。メンバーシップレベルは月額の異なる3種類をご用意。その他の特典も随時増やしていきたいと思っておりますので、応援のほどよろしくお願いします。はい、デメ裏に聞きたいコーナーということで、今日もビシッバシッと熱く語っていきたいと思います。専門家の皆さん、よろしくお願いします。タバコのタイミング悪いね、俺ね。どうしました？手動いてないですよ。いやいや、今輝きを取り戻したグリップ君をね、こう水洗いして、はい、薬液を落として、はい、でさあ綺麗に口頭しようと思ったんですよ。そしたら、まあ、口頭する前に一度一服しようと思って、はいはいはい、でも同時進行でこれも取ってるじゃないですか。で、あ、こっちもで、またあのタバコが嫌だっていう人も中にいるかもしれないけど、なるべく遠慮はしてるけど、別に俺は喫煙者だよっていうのを言ってるから、カスタムドキュメンタリーだって言いながら、お前休憩してばっかじゃないかと。違う10分15分は結構真剣に磨き続けてるの。あ、そうです。ずっとね、大体2本ぐらいは吸わないじゃない、まあ、20分ぐらいずっとコシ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 やってるわけよ、少なくともね、で許せ、でも視聴者の皆さんはそういうとこ見てないですから。そうなんだよ、人間って嫌なとこばっか見るよね。まあまあね、しょうがないですよ、まあデメさんもうね、見た感じサボってるようにしか見えないわけですから。そうなんだよ、しょうがないです、であのね、サボってるようにしか見えないじゃん。でもデメさんっているのってイベントの時誰か言えって言ってんの俺。え、だからデメさんイベント行ってもサボってるから、社長いるのかあいつはって言ってくれれば俺は行かなくて済むから言ってくれって言ってんだけど、それはダメだって言うの。いや、そうしないとパドックじゃないって言ってくれるんだけど、いやだっつってんだろうって言うの。お前がサボってるって言ったら社長に直談判しろってお客さんに対して言うんだけど、言うんだけど、これでこそせないとかはなしねとかっていう風に言う。どっち、え、どうしろと。だからサバキに出ろってことじゃないですか。喫煙所に行ってサボってまたってですよね。それは普通の人はそう思いますよって、そしたら社長てめえちゃんはサボってばっかりいるから行かす意味ねえよっていう話なわけじゃないですか普通は。まあもう会社公認なんでもしょうがないですよ。だから俺はこのクソ暑い中、フィールド行かなくて済むから言えって言ってるんだ。いや、しょうがないですよ、会長が言ってたわけですから。やっぱてめえちゃん傍から見るとサボってるのしか見えないよなって言ってましたからね。そうなんだよ、俺もそう思うもんだと思いますよ。自分のこの、ね、行って売り子としているとかって分かるんですよ。でも売り子としてフラッと来て、あ、いいよそれ買ってけよってやるぐらい誰だってできるじゃないですかそんなの。ね、そうじゃないですよ。いや、よく分からないですよ。喫煙所での綿密なコミュニケーションが、ね、そう、喫煙所で物を交わすことが確約されると、ね、その先に繋がってくるんでね、分かんないね。こんなね、売ってるスペースでね、小売りをしてろなんていうのはもうデメちゃんにはもったいないんだと。いやいや、小売りで言ってるんだから小売りでいいじゃないのっていう。大体小売りでね、なんかちっちゃいカッパみたいなのがね、チカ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 してるんですから。それで可愛い可愛いって言われてりゃいいでしょ、大体ね、デミさんとサトモコがね、どっかに行っちゃってるもんだからね。そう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 、ずーっとこうやってんだけどね。今ね、こうカッティングシートのモデルあるじゃないの、お手伝いに来てくれるクロスコ君っていうのがいるんですよ、はい、一緒に店番してクロスコの方が物を売ってたりするんですよ。 あいつトイレにいなかったりとかするんで。あいつだから、あいつ一人だけの時は大体俺が行ったら、ちょっとトイレ来たんで見てもらっていいですか。あの二人帰ってこないんでずっとトイレ我慢してるんですよ。あとブワーって走ってもんね。何回やるんだろうなこれ。あの二人はずっといないんだろうなと思いながら。そうなんですよ、すぐトイレに走ってくからね。その代わりまたちょっと面白いことを持ってきましたよっていうのがまだ表にできないけど、ちょっと動くかもしれないっていうのがありましたね。
まあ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 、そんなわけでちょっと前振りがまた長くなりましたけれども、このコーナーね、はい、皆様のお悩みご質問に答えるコーナーでございます。今返答期間が1ヶ月ぐらいでね短くなってますんで、ぜひこの機会に皆様のお悩みご質問をお寄せいただけたらなと思います。さあデミさんもね、やっとまた、はい、手の作業が、あ、俺は作業するのが質問に答えるのか、作業ももうするし質問にも答えるわけですよ。作業すっごい久しぶりにしてますよ。カスドキカスタムドキュメント、カスドキ、はい、ということでね、今回のご質問いきたいと思います。モーさんさんからの投稿でございます。何使ってんのって絶対言うもんね絶対言う、ね、プログレスこれはいろんなものに使います。菅氏香さんのね、うん、菅氏香さんの歌であるかもしれないけど、そっちではない、そっちじゃないですよね、ということで、はい、2人行きたいということで、いつも楽しく拝見しています。カーボネート CO2 ガスハンドガンのカスタムについてお聞きしたいことがあります。マガジンを改造してはいけないのは承知しています。銃本体のカスタムでカスタムパーツを出しているメーカーさんはありますか。はい、あ、知らない。カーボネートさん専用っていうのはカーボネートさんが出してるけど、うん、他のメーカーさん、うわ聞いたことないな、で出してて、まあ、使えるのはあるかもしれないですけどね。っていうかもうパドックだと諦めちゃってるから、諦めちゃう、うん、あのチューニングしちゃいけないものだと思って取り扱ってるので、な中身ってことですね。そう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 、はい、バレル周りにしろ何にしろ原則としてないですね、うん、まあ、外装パーツが一応、うん、カーボネートさんから公式で出てはぐらいじゃないかな、いるんですけど、だとちょっと今パッと思い出せないね、思い出せない、ね、っていうか全然そっちに関してはわからないかな、ないと思うな、聞いたことないもんな確かに。まあいじるところが基本ないんじゃないですか、もう、うん、そうだね、外装しかない、外装内部はほぼないよね、いじらせないよっていう一生懸命さがメーカーさんからの思いが伝わるというか、うん、でもまあこのマガジンを改造していけないのは承知していますっていうことなんだけど、まあ、本体もいじりたいってことなのかな、中身、そうなんだろうね、バレル周りとかホップ周りだと思うんだけど、正式なやつではないんじゃないかな、合うのはあるかもしれない、ね、ないけど、これが適合しますって歌ってるのはほぼないんじゃないかなとは思うけど、わかんないけどね、最近こう、エアガンショップじゃないところで対応とか書いてあるパーツとかあったりするから、あの少なくともうちに流通してるんだと取り扱いはそんななかったと思うな、そういうものは、はい、うん、と思います。ということで、ほとんど最初の僕らの前振りの話が長かったですか。そうしないと3分よ。これ7分なんて言われる可能性あるんですよね。だいたい7分ぐらいにはしようと思ってですよ、短くて。いいの ?30 秒とかで。ない。終わり。終わりよ。なんで？これ脅しますよ。脅してますよ、これは。いいですか、脅してますよ。皆さんの楽しみのコンテンツになってる時間があったとしたら、尺で言ったら30秒よ、ショートで出すよ、そういうこと言ったらということでね、参考にしていただければと思います。ありがとうございます。ショートか、ショートで答えられるね。デミ裏に聞きたいコーナー、トークテーマ募集中です。デミちゃん、裏方さんに聞いてみたい話、語ってほしい話、エアガン、サバゲー、カスタム、装備品、その他の悩み、尋問、何でも OK。 デミ裏が動画にてザックバランに答えます。投稿方法は YouTube コメント欄かホームからエントリー。皆様からのご投稿お待ちしております。